世界が注目する3階級王者同士の世界タイトルマッチ。歴史を切り開くという気持ちでやってきましたけど、今回も4階級制をかけた試合ができるっていうことは、自分の中で使命も感じるし、盛り上げる試合をしたいなと思ってます。その拳で世界が注目する3階級王者同士の世界タイトルマッチ。歴史を切り開くという気持ちでやってきましたけど、今回も4階級制をかけた試合ができるっていうことは、自分の中で使命も感じるし、盛り上げる試合をしたいなと思ってます。その拳で世界が注目する3階級王者スーパーフライ級チャンピオン井岡統一戦に臨みます。日本人男子初の4階級制覇チャンピオン、スーパーフライウェイチャンピオンのワールドフェルナンド・ルナ・マルティネス。The rematch between Fernando Daniel Martinez and Kazuto Ioka is likely one of the most anticipated fights not just in Japan, but among all boxing enthusiasts. The highly awaited bout is set to take place in a few hours at the Ota City General Gymnasium in Tokyo, Japan. Last year, Martinez dominated the fight via decision, taking the IBF super featherweight title from Ioka. This led to a quick rematch, with Ioka seeking revenge for the embarrassing loss in front of his Japanese fans. In your opinion, can former champion Kazuto Ioka bounce back, or will he face another crushing defeat at the hands of the formidable Argentine champion, Fernando Martinez? Share your thoughts and let's discuss. Before they begin their match, let's watch their first encounter that took place in July 2024 at the Kokugikan in Tokyo, Japan. 第1ラウンドガードをかけて、まずは井岡が中央を取っていきました。相手のガルティネスがさあ左を滑っていく。あるなという印象ですね。なんか山本さん、目の前ボディーマルティネス、そして左フック、左フック、いや、相当に嵐をどういうふうにしのいでいくかですが、一気にマルティネスがいく。今度は井岡が中央を取っていく。そしてボディを打っていく。ボディいけ。ありました。ただこの圧は非常に強いマルティネス。ボディ泳いできますよね。ボディフック。さあ一気にいくパワーで。ボディ左のボディ入れていく。かなりされているオープンスコアありません。さあアッパーいく。いやまたここも前に入ってきた。でもよかった。フック。マルティネスボディ。階級がスーパーフライ級なんですが、そうとは思えないぐらいのパワーですよね。さあ、井岡今左のキックを取りましたが、アッパーもう一回。すごいよかったですね。アッパー。いや本当に素晴らしいパワーからボディ返す井岡。相手遊びやった。さあ手こぎでね。ボディフック。さあ一気に来た。マルティネスの話。今がちょっとブロックしますね、ここら辺は。右フック。井岡左ボディ受けるとき、マルティネスは右から脇につけて。当たりからアッパー。左。ボディ。さあもう一回マルティネス。下がってくるマルティネス、ちょっと効いた。いましたけど、あとペースです。試合前話はしていました。井岡勝つと。左アッパーからボディ。ただ画面ファック右。ずっと言ってるように結構ペースがうまく。上手ですよね、やっぱり。さすがオリンピアンですよね。ボディ、左右。当てたまりでアッパー。左フック。もう一回アッパー。まだ5ラウンドですよね。右フック、左。2ラウンドあるからこそ、ここから右の打ち下ろし。フック。どんどんやっぱ鼻詰まるのかな。鉄板な。ボディやってる。ボディ。うまいな。左アッパーを突き上げるマルティネス。ボディー。マルティネスアッパー。井岡のアッパー。右。井岡のパーツ警戒して手数減りましたよね、マルティネスね。井岡はどこで打開策を図るか。左フック。アッパーから右の打ち下ろし。
アパー今日切る。ちょっと精度変えてきた。打ち下ろし怖いですね。怖いです。やる人じゃないですからね。はい、ボディチャンスを迎えるか。左フック帰ってくるマルティネス。さあ手数でもそしてあれで終わるとやっぱりマルティネスの印象になりますもんね。そうなんですよ。はい。左は一応ではありません。左フックもう一回左フックアッパーそして右の打ち下ろし相当な圧とそれから右ストレートまたマルティネス捉えていきました。2人が対決するからこそこういったねすごいレベルアッパーからボディボディから上投げさらに左投げからうまいぞ体つけながらそしてアッパーこれは本当ですよねアッパーこれアッパーだ出ますよねマルティネスさあ今度は飛び出しようからいいよかさあボディまとめるしかしっかり振ってからもう一回ボディレバーに当てて切り返すなかなか止まってくれないですね今日は相手がはい見返せだからどんどん来るんですよいや打ってマルティネスが当てるそしてアッパー強いおおただボディしかさよしよしよし前に来るいやまたいやかっこいい大きりさ打ち合い接近戦さあボディ上打ち明けるいいよかここで一回待つ流れが相手に来ると思うとこうやって前に来ますいやアッパー危ないようまいなさあ右の打ち下ろし井岡こんだけ打たれてるのはねほんと見たことないですねアッパー打たれた後にしっかり返しますアッパー打ってくる左フック足使うんだ上手ですねはい右が取るさあ手が腹から振り分けづらいわけですよね、小田選手に。いったさあ、最後、フックからしっかりとペース配分をやっています。フックそして右、クルトナルトバック。右のスパッチですんだよな、こういうの。リセットで左、ここももらわないとか、いろいろ。ボディここを慣れてきたかな。隠して、さあ、一気にまとめる。ボディ、アッパー打ち下ろす。マルティネス。ボディ当たったな。相手がすねたり。うまい。もう一回。ただマルティネスが一球で前に行く。さあボディ。右。この打ち合いのところで結構当たってマルティネス。さあっていうそういうのもあるんですよね。そうですね。アッパー。さらに左。ただこの後が強いマルティネスボディ。さあここもボディ。右のフック。程度井岡に打たせますけれども。さあ追いかける井岡が行くただここで右を返してブロック出ないかマルティネス安全運転するかなさあボディからさあこのチャンス当たったそして右いい感じでしたね内山さんさあストレートさあいいさあボディまとめる左フック最後はバランスを崩して倒れましたがスリップです戦い終わりフェルナンド・マルティネス3対0の判定井岡一翔を下して WBA